マヒになんかぶっこんでよ、ザンガちゃん。私のこと抱けますかって。上目遣いで。そういうのやだな。でも、マヒトくんさんって、でもなんか。マヒトくんさん、まあ、なんて呼んだらいいんですか、マヒトさん。あ、もうマヒトくんで。マヒトさんでも。マヒトさん。マヒトさんって、なんかでも。なんか私のイメージだとすごく純粋にもうマヒトさん大好きみたいな女の子のファンが多いイメージなので、下手なこと言ったらなんかそういう子たちを悲しい思いさせちゃいそう。このクソアナーってうちのマヒトに近づきやがって。でもそれで言うなら前回ゴクちゃんとコラボした時なんかすごかったっすけどね。え、なんでなんかガンシャがマッチングしたみたいな変な話題になってたじゃないですか。ガンシャがマッチングしたゴクちゃんがなんかマスコットなんかなんだろう、動物に嫉妬はしないみたいな。なんか犬とマヒトくん犬と並んでてもなんか別に犬に嫉妬したりはしないじゃん基本的に。猛獣的な扱いなんですか。動物に嫉妬しない。猫が一緒にマヒトくんと猫が一緒に映せてもあ猫可愛いねって言われるじゃん。それと一緒じゃない。ザンゲちゃんは人間なんすね。ゴクちゃんに言ってやろう。刺されますよ、クンさん。刺されるかもしれない。これ誰がペットだド M って。おめえの方が女のペットじゃねえかよって言って刺されますよ。あ、それはそれでありだね。最終的に究極的には俺死にたいもん。え、本当に殺されるのはいいんだよね。殺されるみたいな。え、クンさんって本当に M なんですか。いや、あのネタじゃ、あのね、俺こうバレた時になんか、なんかかっこ悪いから、うん、あの、言って開示してるんだよね。俺は M だよ。そういうのってバレるから。どこまでいける M なんですか。全部じゃね、全部じゃね。マヒト君は S なの M なの。あー気になります。聞いたこと。え、これガチの話ですか。おばし、これ事務所セーフ。これアウト。セーフです。あ、これセーフ。あー、はい、ガチの話です。ガチの話です。だってこれ事務所セーフから。え、僕のキャラ的にっていうか普段慣れ的にキャラ的に絶対に M って思うじゃないですか。基本なんか M なのって言われるんですよ。あー、そうじゃないと。でも僕どっちかっていうとなんかちょっと S 寄りなんですよね。痛み系はないですね、全く。そういうのしたいとは思わないです。どう思いますか、それは。そこは SM 評論家のクさんは。まあ人くんの言ってるのは権を握りたいぐらいのレベルの話になってはっていう気が。ああ、まあ、童貞こじらせてますね、じゃあ。童貞ですかって質問は。こじらせ。オッケーです。え？童貞オッケーです。ああ、童貞なんですか。ガチで言うと童貞じゃないっすよ。まひとくんの経験人数って何人なんですか。ああ、気になります。僕にそれ聞かれたら1万人としか答えないんで、もう生産性全くないっすよ。適当にしか答えないんで。あー、そうなんだ。オパシって S なの M なの。俺それ聞いたことなかった、確か。いや、俺らどっちもいける口で、どちらかといえば多分 S ですよ。あの、俺ガング大好きな人なんですよ。あ、そうなんだ。女の子は勘弁してくださいって言って、もうなんか血ヘド吐くんじゃないかぐらいまで行って、なんか、あ、今日はいい試合だったねって。そうなんだ。それで GG ウェルプレイなんだ。俺最近ハマってんのがカスタム。最近ハマってる。最近ハマってんのが、あえて暖房つけて、もう汗だくの状態でするんですよ。え、俺絶対エアコンつけたいってなる。寒くてあったかいのが好き。ザンゲちゃんの SM はどうなったんですか。そんな話あったね。私の SM、 いや、だから私もガチ両党ですよ。ガチ。え、じゃああの M エピソードはなんか聞いたらキッズ泣いちゃうんで、 S エピソード聞いていいですか。マック、あはえい、あーやえぐすぎて話せないかも。いや、じゃあピーヨンかけるからちょっと触りながら。あ、じゃあピーヨン絶対にかけてくださいね。これ絶対わかりました。ピーヨンかけ、かけます、かけます。本当に1ミリもなんか、あ、想像できないようにしてもらっていいですか。あ、はい、あ、わかりました。ピーがピーしてピーって言えるまで。僕らのリアクションだけで判断してもらうってことですね。そうですね、はい、行きます。嘘。私これ S 度何点ですか。
60とかじゃない60、なかなかでもなんでそれだけだったら60じゃないかな。 100% 引かれるのに。負荷があれば別だけど、何か付加価値があればするのが好きとか。あー、ギャ、でもここも P かけて、絶対 P かけてほしいんですけど一番好きです。あーあー、でもはね、え、ちなみにそれはあのくんさんはする側とされる側どっちですか。まあされる側じゃね。へ、まあ、M なんだとかっていう話をした時になんか、え、じゃあこれキムチの A みたいな感じでなんか殴られたりとかするじゃないですか。それ別になんともないですよね。イラッとしません、ただただ。いや違いますね。ね、いや別にだからみたいな。違う、くんさん友達できたね。友達に来た説ある。分かり合えてますね。分かり合える仲間っすよ。分かり合える仲間が集まる。素晴らしいゲームだな。よかった、やってて。そんな仲間と出会えますからね、いろんな。小屋講座の性の不一致でクラン解散とかしますから。すごいな、方向性が違うって。そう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 。あ、待って、乗っけて。え、これ乗れないよ、多分。乗れます、乗れます。乗れ、グリッチがあるんですよ。グリッチがある、グリッチがある。私も乗してください。これさ、取っていくのマジクソだよね。しかもこれなんか小屋コードの公式大会でみんなやったらしいですよ。クソじゃん。公式グリッチっすよ、これ。公認なんだじゃん、これ。公認グリッチっすよ、これ。すごいね。クンさんって、例えばですけど、こいつ超見た目タイプだなってなって、相手がド M だったらもう諦めるんですか。あー、全然そんなことないよ。え、だって、なんだろう、別に肉じゃが好きだけど、なんか彼女がなんか自分の好きじゃないカレーライス作りましたってなって、別に食べて美味しいってなるじゃん。別になんか、いや、違う、なんか、なんだろう、一つの楽しみ方の方向であって、なんかそれじゃなきゃ嫌だとか、それが一番とかじゃない。なんか、相手が普通のがいいってなったら、別になんか普通のでも、別に、あ、普通のでも満足できんの。え、全然できる、これ。そうなんだ。てか 俺ギュウギュウするの好きなんだよね。ギュウギュウ、ギュウギュウ大好きだからさ。かわいいじゃん、ギュウギュウ。なんかそれが好きなんだよね、もうそもそも。かわいい。一番好きなのそれかもしんない。なんかお利口さんに2人でねんにしようっていう。お利口さんで2人でねんにしようってのが好き、俺。エロイプとかあるじゃないですか。はいはいはい。エロイプとかしてる人ってこうね、ほら電話でこうギューってよしよしとかチューとかするじゃないですか。あれあり、あり派ですか。皆さん、皆さんどうですか。なしでしょ、あれ。あれ絶対なしでしょ。え、だってさ、なし派。そうそう、はい、いやー、なんだろう、よしよしはないかな。なんか題材としてたら大丈夫じゃね。セックスしてるつもりでエロイプするのは無理ってことですね。そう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 。あー、なるほど。エロイプ自体を楽しむことができる。目的となって、さあエロイプを始めようっていう、こ、は、あれだったらいいけど。はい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 、はい、まだわかる。別にしないし、好きじゃもないけど、うん、それだったらわかるが、そのなんだろう、はいはいはい、なんかエロイプとかでなんか、うんうん、ギューとか、え今お前いなくねみたいな声になっちゃう。お前の温かみここにないぜってなる。おっぱしさんとかまひとくんとかどうですか。絶対無理。無理派ですか。やっぱ絶対無理。俺エロイプ一回要求された時、なんかこんなに濡れてるじゃんとかって、なんで俺言わなきゃいけないのと思いながら、濡れてるかどうかも何もわかんねえしと思いながら、バカらしいのと思いながら、何言ってんだこいつと思いながら、早く終わってくれって祈ってた。早く終わってくれ。高校生の時だったから、なんかまあこれも社会勉強かと思って、当時の彼女としたことあったけど、いやもう死にたいって思いながら。真顔になっちゃいますよね、なんか。クソ真顔で。え、まひとくんさんは聞いていいんですか。あ、大丈夫ですよ。あ、僕はどちらかといえば、いやホモとかではないんですけど、うん、全くホモとかじゃないですよ。ホモとかじゃないですけど、めっちゃ面白いこと言いそうな匂いする。あの、え、別に普通になんか日常生活で男の友達とかに言っちゃいますけどね。えいや普通になんかノリで。あの、おっぱいさん、これ大丈夫です。大丈夫です。なんかこれ意味不明なこと言い出してない。なんかどういうこと。キャラとしてってこと、まあ人という、それとも、え、キャラっていうか普通に友達に、え、 What? 何を言うの。 What are you saying? なんか落ち込んでたら、え、大丈夫みたいな。ネタで、ネタっていうか
おいや、やっぱこの人やめましょう、もう。やっぱもういいっす。なんか。やっぱしこれ素？どっち？素です。これ素なんだ。ああ、すごい。天才かもな、まひとくんって、やっぱり。まひとくんみたいに作るの無理だわって思ってたけど、まひとくんってやっぱ天才なんだ。はいはい、割と作ってないっすよ、マジでまひって。天才だ。バカにされてる感しかない。違う、バカにしない。いや、天才でしょ、これは。天才ですよ。天才。俺も、僕ちゃんも、なんかマヒも、ブランディングでアイドルだったり、ビッチやってんのかと思ったら、ガチどっちも気違いじゃないですか。僕ちゃん、僕ちゃんは俺、この前、ちょっと話した時ぐらいで分かったの。僕ちゃんは本物なんだっていうのは。俺もなんか、僕ちゃんって、なんか、すごい演劇ずっとしてて、すごい偉い子だなと思ってたけど、これは多分、この子は本物なんだっていうのが、物なんか、なんだろう。本当の人なんだなって分かったの。だからマヒーが昔と比べて芸風とかがコロコロ変わるのは全部素だからなんですよ。わざと演じてたら一貫性があってアイドル売りするはずなのに、なんでそれアイドル売りしてる人がそれやっちゃうのっていうエロ動画上げたりとか変な釣り動画上げたりとかするのは、あれ全部アイドル売りしようって狙ってやってなくて全部自でやってるからですよ。なるほど。やっぱそうなのか。やっぱ天才多いんだな YouTube。 やっぱり。あ、車。あー、正面。え、バス。え、乗ってる。お？え、キルできました？できてない。じゃあ、いるくないですか、これ。待って、やばい。どこだ？降りてる、降りてる。あ、裏います、裏います。やりました、やりました。はや抜かれたわ、そのまま。はい。奥。どこだ？来た、多分。了解です。え、痛い、あっ！めっちゃ抜かれる。あ、上だ。屋根の上。上で、なるほど。おばさん近くいる、あー、マジ負けんの。マジっすか。ちょっと油断しすぎたか。ちょっと僕が止めとこう。